どうもお疲れ様です。シカラです。今日は普段撮影しているスタジオを抜け出して、今日は長崎県の五島列島に来てます。で、今日はこちら株式会社五島列島酒造っていうところに来てるんですけど、ここがどういう酒蔵さんなのかというと、僕普段から結構焼酎とか飲むんですけど、その中でも最近めちゃくちゃハマってる酒蔵がここなんですよ。で、ここで作ってる焼酎を今回皆さんにちょっと紹介したいなと思ってます。今日は僕だけじゃなくて、僕が普段からよく飲む飲み友達を紹介したいと思います。お願いします。僕の飲み友達で、元西武ライオンズの星秀和さんです。お願いします。よろしくお願いします。あ、星です。はい。で、今日は星さんだけじゃなくて、もう一人僕の飲み友紹介します。うなさわです。超強いかな。僕の同級生のうなさわです。うなさわです、はい、めっちゃ酒飲みます。はい。今日はこの3人でこの五島列島酒造の案内をしたいと思います。で、今回は当時の方もお呼びしているので一緒に出ていただきます。お願いします。五島列島酒造当時をしている谷川です。谷川さんです。よろしくお願いします。緊張してます。緊張してます。はい、今日酒蔵をいろいろ案内してくれるみたいなので、はい、で、今回なんですけど、僕がその普段からよくここの五島列島酒造さんの焼酎を飲んでるんですけど、今回は僕の方からちょっともうここの酒蔵をぜひ取らせていただきたいということで、今回オファーさせていただきました。なので今日はよろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。今から麦のどうやって洗ってるかですね、ちょっと見てもらおうかなと思っております。麦です。それでは水切りが終わったので、今から30分間回転させます。麦が締まらないように、固まらないようにですね、こうやって回転させて、麦を動かしながら水切りを行っています。水切り終わりました。はい、麦です。今から蒸します。蒸し出すので、では説明をします。うちでは麦焼酎と芋焼酎を作ってます。で、まあ一番のこだわりなんですけど、すべて大麦、お米、さつまいもがですね、すべてこの島で採れた原料で作っております。で、焼酎を作る最初の工程なんですけど、この真ん中ですね、先ほど工場の中でやってた麦洗いをこの回転ドラムというのでやります。で、洗った後に蒸して麹菌につけてですね、菌の繁殖を行います。これ今日やってないんですよね。これは今日やらない、明日ですね。明日、今日はここまでですね。ここまで、ここまで。で、2日間かけて作った麹を、どうしたんですか、大丈夫ですか。なんか面白かったです。ちょっと、ちょっと風が入れて、で、酵母を入れてやるとアルコール発酵が始まります。はい、まあ何が大事かっていうと、この後、味見して、そうですね、試飲タイムで、はい、まず普通のレギュラー4種類を、はい、味見していただきます。これ4つか。五島麦、五島芋、で、紅はるかですね。はい、はい、これが何ですか。これは五島椿です。はい、かわいい、はい、これどういうお酒だと思う。米麹に、麦を入れて麦焼酎なんですけど、椿の花酵母を使ってます。じゃあいただきます。飲みやすい。やばい、うん、めっちゃ飲みやすい。バリウマです。バリウマ美味しいです。あ、はい、麦麹のそれや、すっごい麦の香りがします。どうぞ、いただきます。飲みましょう。おお、ほんとだ、香ばしい、香ばしい、握ってる、握ってる。飲みやすいな、めっちゃ。ありがとうございます。美味しい、うん、これ多分ね、数時間あったら1本飲めるな、これ全然。
美味しい。こんな寒い時にお湯割りで飲むのが。お湯ですか。確かに、うん、お湯割りはそう。これが後藤芋。はい、チカさん紹介してくれた。これを紹介したの。これ、はい、これマジむっちゃうまいです。これ あ、芋芋本当だわ。芋めっちゃ芋甘い。匂いこれが一番好きだわ。チカラはこれ何がこう引っかかって紹介したの。確かに、実際一回飲んだ時に、うん、まあ、芋苦手な人でも飲めるかなと思って、芋臭いんじゃなくて芋の甘さ。そう、なんか俺飲んだ時にちょっとスイートポテトっぽい感じがしたなと思って、これおもろいと思って、で一回動画で紹介したんです。飲んでなかった、ごめん止めちゃったみんな飲んでマスタマスタ甘い甘い、めちゃめちゃ甘い、めちゃめちゃ甘い、めちゃめちゃ甘い、確かに。これ本当に美味しいです。めちゃめちゃ甘い。個人的にやっぱりこの芋が、そうだね、まあ、これとこれしか今まで飲んだことなかったんですけど、やっぱこれが個人的には芋ですね。甘い、芋が美味しい、うまい、甘い、甘い。これがちょっと自信作。はい、自分はこれ好きです。紅はるかで、紅はるかは、まあ、紅はるかじゃない、さつまいもの品種ですね。紅はるかという焼き芋にしてもうまい芋なんですけど、それをホワイトオークとチェリーダルに貯蔵して、で微妙な加減で混ぜてます。じゃあ飲みます。はい、どうぞ。紅はるさん、はい、いただきます。いただきます。うわ、すごいな、甘っ。でも本当樽が効いてる、甘い。ウイスキーみたい。ウイスキー、うん、本当だ、確かにウイスキーみたい。めっちゃウイスキー、フルーティー系だね、これね、うん、焼酎なんでしょ、これ、うん、果実酒みたいな、なんかね、これ普通に芋焼酎、うん、へぇ、これ普通にうまいな、これウイスキー、果実酒みたいな、美味しいですね。これの原酒がまずうまいっす。うわ、あと、はい、ちょっとですね、今この後藤の特産品のかんころ餅。かんころ餅、はい、僕らは知ってるんですよ。僕とうなさんは長崎出身なんで。でも、かんころってどういう意味ですか。わからないですね。で、ただこれトロトロ。どうぞ。うわ、冷た。いただきます。いただきます。うまいね。あ、いた。近くかみってこと。それは人によってよ。フィジカル弱すぎだろ、さっき。フィジカルが弱いの。でも、めちゃくちゃ飲みやすいけど、これ。原酒、これ確かめっちゃうまい。めちゃめちゃうまい。これはパーシャルショット。やっぱり40度なんできついんで、こう冷やすことで、アルコールのその荒々しさを抑える。美味しそう。お待たせしました。いただきます。これがもう後藤の伝統食、熱い。いただきます。この芋があったけん、後藤芋作ろう、うんうん、焼酎を作ろうと。熱い。どうした、ちゃんぽん出てくる。熱いとか、歯痛いとか。ちょっと、これも食っていい。うん。めっちゃ熱い。大技入ってました。ちゃんぽん食いながら。愛がある。ちょっとでもこれ、合いますね。芋で。確かに、確かに。全部芋だから。合う。ちなみに、この今まで飲んだこの中で、力がじゃあ、これやっぱり一番いいなっていうのは、まあ、シンプルに、まあ、普段飲みにめっちゃいいなと思うのはやっぱこれ、うんうんうん、紹介したやつ、紹介したやつ、うん、で、まあ、これ普段飲みで一番いいでしょ。でこれも結構同じくこの冷凍だったらすごい口の中でこうほら常温になってくんじゃん、徐々に、うん、そうなった時にすごい芋がぷわっと甘いなって感じで。でもこれはもう本当ウイスキー好きな人にいいのかなっていう。あ、これ、うん、でもどれも美味しい。まあ麦もでもやっぱり芋が美味しいなって感じが一番強いですね。今日はありがとうございます。僕初めて後藤来たんですけど、はい、ていうか焼酎の酒蔵行ったことあるんですけど、はい、やっぱりこうやってちゃんと説明してもらったっていうのは今までなかったんで、その作り方から、はい、その原料から、うん、実際にボトリングまでっていう工程をちゃんと見たのは今日が初めて、はい、でましてやさっきラベル貼らせてもらったりだとか、はい、まあ、だから結構いい経験はできたのかなと思ってて、う
これ今何年目でしたっけ？15年目ですね。約15年間こうやって焼酎作りやってるわけじゃないですか、はい、経験があったというかどこかで修行したとかそういうのっていうのはあったんですか？いえ全くなくて、はい、自分はこの焼酎会社ごとりと創造ができるっていうのを聞いて、うん、そこから作りを、まあ、修行には行ったんですけど、いきなりやるってなったんですよね。そうです。でプラス後藤で、今15年、はい、15年、うん、で後藤で一番最初にできた焼酎の酒蔵、はい、っていうことなんですよ ね。プラス日本で一番小さな酒蔵かもしれない。そうですね。この設備はですねマジめっちゃ小さいですからね、本当に、本当こ小さく小さくで原料も五島のものを使うっていうのと、うん、でそういうのでスタートした会社だったんで、うんうん、ただ自分もいろいろ蔵を見ましたけど、うん、こんなにコンパクトな蔵はないなと。そうですね、はい、で実際に僕がその東京のあのお酒のイベントで、うん、その後藤芋を飲ませていただいた時に美味しいなと思って、まあ多分動画でも最初に言ってるんですけど、僕が勝手に動画の中で後藤芋を紹介したのをきっかけに、うんうん、ちょっとこう仲良くなって、はい、で今回僕の方から酒蔵のちょっと撮影というかやらせていただきたいということで今回実現したわけじゃないですか、はい、いやいやでもねやっぱ本当うまいっすよ。まあ、小さいからこそ逆にこうもより細かくできるのかなというか、大きいとやっぱりもうなんかある程度もあれじゃないですか。やっぱうちはその小さい作りなんで 目を必ず行き届かせる、うん、で、まあ、自分は普段はふざけてますけど、うんうん、ただ作りはまあ一生懸命真面目に、うんやろうとは心がけてるんで、うん、ただこういう力さんと東京でお会いして、うんうん、でわざわざこう後藤まで足を運んでもらったっていうのはもうすごく嬉しかったし、うん、いやもうあれ本当に美味しかったんで、まあ、なんかもっといろんな人にちょっと飲んでもらいたいな、知ってほしいなっていうので、うん、勝手にあげただけです。実際美味しかったじゃん、めっちゃ。めっちゃ美味しかったし、そうそう、なんかすごい人がみんなこう優しくて、めちゃくちゃ優しい。そうね、人柄がお酒の味になってるよね、本当に。泣き声になるぐらいな。これが後藤ならではかなって、田舎の、うんうん、でもやっぱりいいですね。もう本当に一回飲んでみてください。概要欄にホームページとかも貼っとくんで、この後藤レッド酒造さんの。芋飲めない人でも芋を多分これ飲めると思います。そう、麦もそうですけど、麦も本当に癖なくてサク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 こう飲めちゃう感じで飲んでほしいですね、はい、本当に。今日は良かった。締めた。今日は良かった。うん、実はチカラさんと、はい、好きな配合にして、はいはい、後藤レッド酒造との商品にできないかなっていうのを。一緒にブレンドしましょうってことですか。そうです。お、それって一本だけ作るってことですか。商品化するってことですか。商品化しようと思ってます。うん。思ってます。じゃあちょっとまだ発売はいつになるか、うん、まあ今後、うん、まあ一緒にブレンドして、でそれで実際にこうみんなが美味しいなと思う味ができたら、それをボトリング。そうですね、っていうことですね、はいはい、じゃあちょっとぜひ皆さん今後また発売の時期とかそういうのが分かったら、その時に、はい、僕の YouTube で発表させていただきたいと思います。よろしくお願いします。マジでいいんですか。はい、ありがとうございます。イエーイ。まあそんな感じですかね。うん、はい。本当。じゃあ嬉しかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあまたちょっと。ありがとうございます。ありがとうございました。